はい、皆さんこんにちは。りなでーす。さかです。エピローグでーす。はい、ということで今日はですね、れなさんの日本語をチェックしたいと思います。私の日本語は下手だけど、日本語チェックってよりはちょっとなんかテレビでちょっと前に見たんだけど、外国人に10回クイズ、まあ日本人だったら誰もが知ってる10回クイズ、あれを外国人にやってみたっていう企画が出て、それがすごい面白くて、で、レナだったら引っかかるのかどうか。10回クイズ知ってる？ああ、聞いたことある。なんかあれね、同じ言葉を10回わーって言って俺が質問するからそれにパッて答えるっていう10回クイズ。はい、レナにね、ちょっと引っ掛けを懲らしめてやろうと思います。私はそもそも言葉が知らない可能性もあるんだけど、外国人の場合その可能性があるっていうね。やっていきましょうか。はい、頑張りたいと思います。何個？10個ぐらい、10個ぐらい用意したんで、やってみたいと思います。 OK、 頑張ります、頑張ります。それでは、行きましょう。何を10回クイズと言ったらこれっていうのがあるんだ。あ、そうだ。それをからいくね、まずピザって10回言って。ピザ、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 ピザ。ここは？肘。あれ、当たった。でも知ってたよ。あ、知ってたの。あ、でもそういうことだね、10回クイズ。そういうやつ、そういうやつです、はい、じゃあ多分ね、知らないやつ、知らないやつ、それ以外は知らないと思う。それしか知らない。知らないやつでいきますか。ケンタッキーって10回言って。ケンタッキー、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 ケンタッキー。洗濯物を乾かすやつは洗濯機。あ、やったー。きたー。え、乾燥機。そうだ、洗濯機は濡らすものね。ね、しゃー。俺の勝ち。私は検索。今1対0ね。検索じゃなくて、あの洗濯物って聞いた瞬間にもう洗濯機、乾燥機。乾燥機知ってたでしょ、言葉乾燥機。うん、知ってた。ああ、でもじゃあそれは言い訳にならないよ。パッと出ないの。次、ザットって言って。あれ英語のザット。ザット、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 ザット。これはペンですって言って。これはペンです。くそ。どういうこと？いや、This is a pen って言うかなと思って。なんで？日本人の回路とは違うんだね。言うの？言う、だってザットって今英語だったじゃん。英語じゃん。英語のになってるから。This is a pen が俺が求めてた答え。正解じゃん。日本人の頭の動き方がおかしい。違うってことだね、ちょっと。次、じゃあダンスって10回言って。ダンス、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 ダンス。布団をしまうところは？知らない。ダメだ。終わり。そういうこと。布団をしまう。ヒューマンスピース。違う。ちゃうわ。知らん。布団をしまうところは本当は押し入れ。でもダンスって何回も言ってるから、タンスって答える人がいる。何タンス。終わり。やめ。配信とできない。タンスってあれじゃん、服とか入ってるこの引き出しがついてる。初めて聞いた。あ、知らないタンス。知らない。ダメだ、話になりませんわ。次、みりんって10回言って。みりん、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 みりん。鼻が長い動物は？ゾウ。これは簡単かもね。なんと間違えると思う、逆に。キリン。おお、オッケーオッケー。鼻の長いじゃなくて首の長い。それは何、みりんって言ってさ、一瞬キリンが浮かんだけどゾウって言ったの？ああ、まあ、ね、おお、さすがじゃん。頭よろしい。次、キンカン。キンカン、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 キンカン。初代アメリカ大統領は？何初代。ファースト。一番最初のアメリカの大統領は？リンカンと言いたいけど違う。正しい答えがわからない。ワシントン。おお、正解。おジョージ・ワシントン。もうそれでリンカンと言わせたいっていうところがもう頭で分かってることが腹が立つ。それはそうだ。次、これは自信があるよ。OK。ひよこ。なんで笑ってる。まだ聞いてないのに笑っちゃった。おい、私も笑いたいよ。はい、そんな面白いの。いや、自分がアホだなと思って。
自分墓がすごいね。もう今なんか死にたくなったわアホすぎて。すごい。日焼けって言って日焼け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 。ニワトリが産むやつは卵。正解。何を言うべきなの。何を言うべきか。ひよこ。知らない。ひよひよひよって、あれ日本語でひよこって言うのよ。だからニワトリが産むやつはひよこで、さっき俺がひよこって言ったじゃん。ひよこって言ったじゃん。騙そうとした答えを言っちゃった。あ、そうだな。アホや。よかったことに私はそんな言葉を知らなかった。確かにひよこの言葉を知らなかったね。はい、次入浴。入浴知らん。入浴、お風呂に入ること。入浴って10回言って。入浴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 。アメリカの首都はワシントン。つまらんの。でもなんか入浴って初めて言わ、なんかさっき10回言ってって言われた時に私は勝手に思ったのがニューヨーク、なかなかさ、またそれないの。私は悔しいの。じゃあ数字の10って10回言って。10 10 10 10 10 10 10 10 90の次は正解。何？じゃあ90の次は100って言ってほしかった。10って10回言ったから、この10単位で進むっていうのが頭にこううーってなって、90の次は100。私はバカかもしれないよ逆に。めちゃくちゃシンプルに考えてるから答えれたのかもね。これも勝ったじゃんって、やば、丸ばっかり。やったー。次、じゃあガーリー、ガーリーって10回言って。はい、ガーリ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 。胡椒は英語でペッパー。いや、そりゃそうやな。いや、それはそうやな。ガーリックって言ってほしかったのに。本当に日本人だったらガーリックっていう人も多分いるよ。ああ、まあでもそれは知らないから。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 10回やった。10個質問あった。おお、私は勝った。勝ったよね。勝ったよね。7対3。勝った勝った勝ちました。私は意外とあれなんだね。頭いい。騙されないんだね。頭いいか、めちゃくちゃバカだからできない。まあ日本人と考え方、こう頭の中の思考回路は違うから。そうだね。他にあった。そう、じゃあこれで決めよう、どっちが勝ったか。嘘でしょ。ラスト1問。やだー。ラスト1問で、もう勝ったから。あれね、じゃあ最後はもう本当に10回でしょ、で俺が質問するでしょ、もう考えちゃダメ、もうピッって答えな。ピッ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 って答えな。分かった。いくよ。はい、イカリングって分かる。はい、イカリング、絡まりね、絡まり、はい、イカリングって10回言った後に俺が質問するからすぐ答えてね。はい、じゃあイカリングって10回言って。イカリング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 。首にかけるのはネックレス。終わり。当たり前でしょ。くそ、諦めて。くそ、私には勝てない。もう分かったの、イカリング。私は10回クイズマスターバンザーイ。日本人だったらもっと騙されてもいいはずなのに、外国人にやったら意外と騙されない。はい、タカは今日の、皿洗いだね、負けたから。にょー。二人でやろ。二人で仲良く皿洗いしよう。そうだね。はい、というわけでなんか悔しいからレナを騙したいな。レナ騙さないで。なんかないかな、ゲーム。外国人にこれを仕掛けたら面白そうなゲームとかもしあったら教えてくださいね。あれはあれはどう？早口言葉。ああ、日本語早口言葉。ある？いっぱいある、いっぱいある。あの、なんかのパジャマ？なんかの色のパジャマ。そうそうそう。あ、いいね。それしか知らない。日本語早口言葉やってみるのいいじゃん。ね。どれだけ日本語が堪能か。というわけでまた今度やってみます。この動画が面白かったと思ってた人は、まずはいいねボタンを押して、チャンネル登録して、で、また3日後に次の動画で会いましょう。バイバーイ。